ナーボーの本当にあった怖い話。まあ俺高校時代に部活動をやってて、まあ体疲れてたのかわかんないけど、金縛りみたいのになるんですよ。金縛りの時に必ず、うわっカチーンってなって、うわっ金縛りだと思って、それでどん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 外人の会話みたいのがどんどん近づいてくんのよ。うわ怖いな怖いな怖いな、バシッと動けるようになって、ああはあみたいな感じで、まあ、最初はそれだけで、まあ普通にあんたそれ金縛りだよとか言って母ちゃんにも言われて、全然怖さはなかったんだけど、その後に夢を見るようになったんですよ。その夢がどういう夢かっていうと、まあ夢の状態に入るじゃん。そしたら今寝てるベッドで寝てる夢を見るの。わかる？現実か夢なのかわかんない夢を見るようになったんね。高校時代の17歳ぐらいの時から。で、あれ？これ夢じゃない現実かなみたいな感じで。で、足を急にツタンって引っ張ってくるんですよ。え？待って待って待って、誰かに引っ張られてる、誰かに引っ張られてるっつって。で、うわ、うわ、やばい、怖い、めっちゃ怖い、めっちゃ怖いと思って。で、それで、パッと起きて、あ、夢だったんだ、今の。みたいな。それを繰り返し見るのよ。で、それ自分の実家の家だったんだけども、それどこに行っても合宿中でも、ね、ずーっと見続けて配信し始めて、リアトツ町で地方行っても、寝るじゃん。そしたら、パッと目覚めたら、うわっ、びっくり、あー、うわー、うわー、やめてよー、なんで脅かすのー、こっちが脅かす、怖い、びっくりしたっていう感じにさせたいのに。一旦今のは置いといて、でそれでね、まあホテルとかでもパッと起きたら、まあ、夢か現実かわかんない夢を見るわけよ。あれこれ夢現実わかんないけど、またパンって足引っ張られるわけよ。まあこの、まあ東京に引っ越してきてからも、この一個前の家でも起きてて、こっちに引っ越してきても起きてたの。でも本当につい最近までずーっと足を引っ張られる夢を見てたの。でも、だんだんさ、同じ夢ばっかり見てくると、慣れるわけよ。夢の中で、パッと感覚的に、あ、これ夢だわ、って。どうせ足引っ張られるんでしょ。ほらね、足引っ張られた、つって。はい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 。どこまで引っ張ってくんの？いつかこの夢覚めるから、つって。パッて覚めるわけよ。ほらね、大丈夫だった、つって。でも、気になってくるわけよ。誰が引っ張ってんだろうって。そう。誰が引っ張ってんだろうって気になってきたの。ある日突然。でも、次第にどんどん引っ張られる夢がすごい強くなってくるわけよ。怖くなってくるわけ。どうなってくるかっていうと、足引っ張られます。そのまま引きずり倒されて、グワングワン引きずられて、玄関の外まで引っ張られるの。でも誰かわかんないの。そう。え、何これと思って、めちゃくちゃ怖えと思って。でも、ある日突然、まあ、ここ、まあ、もう、みんなに話すけど、もう4階なのね。で、引っ張られた時に、それでなんか中庭みたいのがあんのよ。で、中庭でそのまま落とされたことあんの、俺一回。で、やべえと思って、なんかちょっと危機感感じたの、もうさすがに。ずっと同じ夢繰り返し見てて、足引っ張られて、みたいな。そう。で、なんだろうと思ってて、でも、まあ、その夢にも慣れて、また来たわけよ。パッ、そこで。パッて起きて、あれ？あ、まあこれも夢だわ。足引っ張ってくんだろ。ガス君、ほらね。待って、今日だけ上半身動くのよ。あれっつって、いつも金縛り状態なのに、もう全部解放されてて、上半身動くと思って。で、布団の中をこうやって、パッて見たわけよ。これは顔見るチャンスだと思って。パッて見たら、俺がこうやって引っ張ってたの。すごい暗い顔で、こうやって俺がずーっと足引っ張ったの。だからずーっと7年間、7年間で8年間、10年間ぐらい、ずーっと自分が自分の足引っ張ってたの。めちゃくちゃ怖くない？うわーと思って、で、バッと起きて現実帰るじゃん。やべえっつって、ずーっと自分の足引っ張ってたっていう話。自分的にその夢を考察したら、いや、多分もしかしたら、俺、なんかもう、近い将来多分なんか自害すんじゃねえかなっていう考察なのよ。なんだろ、その時テンション落ちてたりとかもあったけど、なんか自分でも気づいてないけど自分で死のうとしてるみたいな感じになんない？
そう。いや、それからもう見なくなったの。自分の足の短さにコンプレックスを感じて、足長くなれって毎日10年間足を引っ張り続けたって可能性もあるってこと？